八代明も今夜こそ実力の違いを十分に見せてやると大いに張り切っておりました。解説竹内康介さんです。札幌決戦30分の一本勝負のこの公式戦であります。さあ89世界最強タッグ決定リーグ戦、いよいよ竹内さん終盤といいますか折り返し地点の天王山札幌大会ですね。それもですね、5人コンビはこれまで5戦を行っ てもう無傷のですね10点、非常に順調にここまで来ましたね。そうですね、綺麗に両選手握手をして、さあコーナーに分かれました。赤と黒のトランクス、五輪コンビ黒、さあそしてカンナムエクスプレス赤のトランクス、五輪対カンナム。竹内さん、この勝負初顔合わせですね。そうですね、やっぱりカンナムも何年か日本に来てるんですけどもね、はい、この顔合わせはないですね。パートナーのまず八つが出てまいりました。おいでおいでをして相手のダグファーナスを誘っております。さあこの八つ吉明であります。今日もヘッドギアをしっかりと首に巻いた、頭につけた、その八つ吉明、両選手今一回転してリングの中央に立ちました。さあ先ほど竹内さんね、入場の時に札幌大会がいろいろなドラマが生まれるというふうにご紹介したんですけれども、八つ吉明最初から、足を取っています。去年この鶴田八つチームが天竜そして川田組と対決して、五輪コンビがこの札幌リング上で敗れて、そして世界タッグのベルトを返上する、そういうドラマがありましたね。そういう大きなドラマがありましたね、まあ、それだけにですね、五輪コンビにとってあまり弦のいい場所ではないんですけどもね、はい、今日はなんとかやっぱり2点してですね、この全勝対決に一気にやっぱり大手をかけていってほしいですね。そうでしょうね、まあ、そういう気持ちが2人の中にあるんでしょうか。最初から慎重な取り口であります。八つ選手も非常に慎重な取り口でした。そしてジャンボ鶴田の表情も今カメラがちらっと先ほど捉えましたけれども、非常になんか緊張の面持ちですよね。それとですね、やっぱりここまでですね、無傷できたという余裕もちらっと感じられますね。はい、さあしっかりと胴に手を回しております。ダグファーナスであります。何しろ怪力であります。ダグファーナス181センチ、1センチ、124キロ、ジャンボ鶴田といえども持ち上げることはできます。さあステップオーバーした、ジャンプ1番ハイジャンプ、さあ相手の動きを読んでる、もう1回ハイジャンプ、表を向いたドロップキック、これが得意技ダグファーナス。さあもう1回転して今度は肩から当たりましたが、この勝負はジャンボ鶴田の左の膝ですか。これにまともに当たっておりますが、ちょっと苦しい表情はダグファーナス、ちょっと右膝を痛めたようですね。はい、ちょっと勢いが良すぎましたね。あの姿勢はダブル、いやタックルに行きたかったんでしょうね。そうですね、トンボを切った時にですね、はい、ちょっとやっぱ足のバランスが崩れましてね、その後やっぱり突っ込みがちょっとやっぱりバランスがやっぱり崩れてましたね。そうですね、非常に辛い表情を見せておりますダグファーナス、大事な一戦です。さあ落ち着き払っておりますのが五輪コンビジャンボ鶴田、ステップオーバーのトーホールド、膝十字固めに入りました。珍しいジャンボ鶴田であります。さあ順調すぎるくらいに順調のこの、五輪コンビなんですが、気持ちの方では最終の日本武道館まで全勝で突っ走りたい、こう言ってますね。まあ、今日のですね、クロマットファーナスをですね、はい、攻略できればですね、おそらくこの全勝夢ではないと思いますね。あ、そうですね、現在5戦して5勝5連勝無傷の五輪コンビ、一方の今ちょっとダグファーナスが打たれておりますが、五輪コンビはパートナーの八つに変わりました。八つの後頭部に円錐切り、そしてさあちょんちょんと今片足でダニー・クロファットにつなぎます。このカンナムエクスプレスですけども、現在5点、2勝2敗1時間切れ引き分けという過去の戦績でありますが、どうですかこの戦績は。悪くはないですね、はい、これからまあさらに得点を伸ばしてくればですね、相当上位に食い込んでいくんじゃないですかね。なるほどね。しかし今どうでしょうか、初出場ということもありまして、世界の顔の壁というのは熱いなというものを感じてるんじゃないでしょうかね。どうですか。特にやはりこの上位グループに当たった時にはですね、ひしひしとそれを感じてるんでしょうね。そうですね。しかしスーパーヘビー級の連携はバッチリであります。さあ腕しぎ逆十字の体勢に取りました。ワンハンドので後ろに投げた、力技もなかなか見せ場がありました。ダニークロファットであります。さあしかしこの何ていうんですか、カンナムエクスプレスというのはあれですね、日本のマットで身につけたものを全てこのリング上で、出すというか、思い切りぶつけるというか、そういう魅力がありますよね。まあ、昔は確かにその日本帰りは出世するという言葉があったんですけどもね、そのことをまさに実践で言ったのはやっぱりこのカンナムですね。そうですね。ですからこの公式戦十分に力を出し切ればオリンピックコンビと対等に戦える実力はこの日本のリング上で全日本マットで養ったと言っていいんでしょうね。まあ、それとですね、カンナムの場合ちょうどそのアジアタッグを取った時にですね、やっぱりこの世界タッグを持ってたこの、五輪コンビと戦うのが一つの夢でしたからね。そうでしたね。
さあ初顔合わせ、さあもちろんこの世界最強タッグ決定リーグ戦の得点争いもさることながら来年につながりますね、この勝負ね、十分につながってきますね。ショートレンジからのクロファットの右のラリアット、ショートレンジですのでそれほどの勢いはありませんが喉元をえぐりました。さあ八津吉明スタン日本賞を取りますが、うまく回転させて、さあ今度ボディをまたいで、今度は腕への攻めか、うまくクロスさせた、うまくクロスさせました。この辺りも非常にねちっこいねちっこい攻め方、うまくなってまいりました。ダニー・クロファットであります。そして力技ダグ・ファーナスにここで渡します。さあダグ・ファーナスどこで力技を出していきますか。まずロープに飛ばした、おーすごい空中エルボー、八津吉明の顔面を捉えました。さあ八津選手がこのどうですか、開幕戦の時もヘッドギアをつけていなかったんですが、その後の公式戦すべてヘッドギアですね。そうですね、まあ、今のところなんとか順調に来ましたけどもね、はい、これからやっぱり後半戦がちょっとやや心配な部分もありますね。あの昔からプロレスというのは自分の体にトランクス以外に武器をつけるなというふうに言われてますよね、まあ、サポーター一つでもですね、狙われればそれは命取りになりますからね。そうなんですね。ということは他の9チームは当然どうですか、この八津吉明の顔面ヘッドギアを狙ってるでしょうね。やっぱりある程度試合が硬直状態になってきますとね、これやっぱり突破口として当然狙ってくると思いますね、はい、そうでしょうね。しかしところがですね、竹内さん、このなんていうんですか、八津選手はやはりこのアマチュアオリンピックでアマチュアレスリングで非常にこの、修羅場を踏んでおりますので、このヘッドギアを利用するヘッドパット、これを今度は武器にしているようなそういう感じさえもあるんですが、どうですか。まあ、それを逆にですね、こうしてうまく使っていけばですね、はい、また別の展開が出てきますけどね。そうですね、今日もおそらく苦しくなったら打っていくんではないでしょうか。何かあの15分過ぎぐらいもの勝負をしますと頭がちょっとぼーっとしてくるんだというようなことを試合の後語ってますが、果たしてどうでしょうか。さあ得点争い10点対5点、この後天竜ハンセン組も10点で登場してまいりますが、今夜のこの札幌天王山得点争いの上では、竹内さん五輪コンビ対カンナムどういうふうに洞察しますか。これはですね、はい、もう何が何でも、まあ今日の試合展開見てますとね、五輪やっぱり慎重に攻めてますよね。これはもう当然やっぱり2点を意識してるわけですよね。勝ち点2点を意識している、当然そうですね、はい、しかしこの粘りっこいチームがカンナムの、まあ特徴ですね。ですからカンナムは逆にですね、やっぱりある程度その積極的に見ますとね、この時間切れを狙ってくるケースも十分に考えられるわけですね。時間切れ30分フルタイム、そうなりますとね、そうすると両チームに得点1点ずつということになりますか。五輪のこの1点の差はですね、はい、後半に向かって非常に大きなマイナスポイントになってきますからね。あ、マイナスポイントですか。なるほど、ということはどうしても2点を取りたい、全勝街道を突っ走りたい。さあ円陣が出てまいりました。いやいいですね、いい攻撃です。自信をつけましたダニー・クロファット。さあ勝負のポイントはやはりこのクロファットのスピード、それからおっとうまく持ち上げてそのまま落とす、負けません。ジャンボ鶴田ダグ・ファーナスの怪力殺法、この連携以外にないでしょう。まあ、相当の破壊力を持たないことにはオリンピックコンビを粉砕することはできません。そういった意味でも本当の実力を今日見せてもらいたいですね。そうですね、ただやっぱり相手が五輪になりますとね、いつものカンナムのスピーディーな切れ味が今のところまだ出てないですね。そうですね、このシリーズの全体を取りましてもそうなんですが、このオリンピックコンビとの初顔合わせというのは今年最大の試練の場と見てもいいですかね。いいでしょうね、はい、さあ両選手が分かりました。五輪コンビ八津が出てまいりました。まずはブレンバスター豪快に決めます。非常にパワフルな八津吉明。さあここからエンジンがかかるでしょうか、エンジンがかかるでしょうか。まずはブルドッキングヘッドロック、殺人フルコースのパターンに入ってまいります。大きく抱え上げて、まずはバックドロップを打つのか、バックドロップ、ここまでは自分で得意の流れを作っています。さあ一旦ここで相手の表情を見まして、ガバッと、エビの体勢に取りましたが監獄には行きません。さあ日本のリング上の展開ですね。ちょっとヘッドギアが狙われてきましたね。ヘッドギアを狙っています、狙っています。さあキックを雨あられと打ちます。さあダニークロファット、ダグ・ファーナスにつなぎます。あーまた狙われた、サンドイッチヘッドバット、今度はエルボーの洗礼、また打った、また打った、大きく拳を踏み落とす、今度はストンピング、考えています。パンナムエクスプレス、ダグ・ファーナスの怪力が今当たっています。このストンピングでどうなんですかね、ヘッドギアをガンガン打たれますとどういう竹内さん状態になるんですかね。やはり意識がやっぱり朦朧としていくでしょうしね、やっぱり例えばその耳あたりがですね、はい、そういうところおかしくなってくるんじゃないですかね。なるほどね。さあダグファーナスとダニー・クロファットのうまい連携が見られました。いかにもカンナムらしい、カンナムらしい切れ味鋭い連携であります。さあ相手はパワフルな五輪コンビ、これに対して、いわゆる技プラス技、
この連携で相手を翻弄しようという。さあダニークロファットの攻撃やめません。すごい勢いで八吉明のヘッドギアを狙っています。ちょっとこうなったらやはりタグマッチですから鶴田につなぎたいところですね。そうですね、やはりですね、まあ、八吉明ある程度そのヘッドギアを使おうと言ってもですね、はい、やはりこういう展開になってしまうとレスに立たされるわけですよね。そうですね、竹内さんあれですね、この八吉選手のなんて言うんですか、神経性の、まあ、顔面麻痺ということなんですけれども、この過激なプロレスですからね、今までご覧いただきましたよりもう滅多にされています。いつこの難度期再発するかもしれません。また頭を狙われましたね。いや、椅子を持っての、ヘッドギア攻撃、あ、これがちょっと心配だったんですが、これでパートナーの八つが動きを止められてしまいますと、ジャンボ鶴田の、まあ、一人での力で2人に対抗しなきゃならないわけですね。五輪の展開が苦しくなってますね。苦しくなってきますね。さあちょっと苦しい、自分のペースが取れません。今公式戦10分が経過いたしました。ということになりますと、クロファットの小技、それからダニークロファットの、ダグファーナスのこの大技、これが交互に相手を狙ってくるんではないでしょうか。さあ八つが取られた、パワースラム、そのまま抑え込んだ、すると間に合った、とうとう来ましたよ。これ狙ってる計算通りですね、展開はね。狙ってますね、さあ猛烈にヘッドギアを狙ってまいりました。また、大きな拳を落として今度はストンピングの連打であります。ダグファーナス、あー今パートナーのジャンボするとか、ロープだ、もっと動け、もっと動け、こういうふうな指示を出しています。ちょっと窮地に追い込まれました。何かドラマが起こりそうですね、竹内さん。今年もやっぱりこの札幌のジンクスが何か起こりそうですね、はい、そうですね。まさか負け2点はないと思いますけれども、実力から言って負け2点はないと思いますけれども、しかし今日はやる気満々のカンナムエクスプレス、ダニークロファット、ダグファーナスの5点で得点的にはちょっと遅れを取っています。勝ち点2点をもぎ取りたい。ジャンボツルタがジャンピングに、ここから5人のペースが、ダグファーナス飛んできた、ダグファーナスを大きいロープに飛ばしてジャンピングに、クロファットにファーナスにジャンピングにインパット、そしてコブラツイストに入ります。体の大きいものは得だ、ジャンボ鶴田。さあこれが五輪コンビの大きな壁であります。ここからです、クロファットファーナス、試練を与えられております。札幌のリング上であります。勝ち点10点がジャンボ鶴田、八吉明。竹内さんどうですか、今日もしカンナムから2点を取って12点ということになりますと、どうでしょうかね、独走体制を固めたという風に見ていいですか。もうこれはですね、最終戦までの全勝はですね、はい、もう 80% 確実でしょうね。あ、そうですね、そうですね、まあ、今後は仙台大会のゴディ・アーウィン組がありますが、まあ、最終日本武道館天竜ハンセン組まで全勝街道で行きたいと言っております。サンドイッチです。ジャンピング2位が当たりました。一気に動きを止められました、クロファットファーナス。さあクロファットの動きが止まった、大きく肩で息をついています。一気に攻め込むか、ベアハグからフランスソプレックス、八吉明しっかりと足を取ってがっつりと決めています。さあここから八吉明がパワフルな攻撃を見せるでしょう。まずロープに飛ばした、さあもう一回パワースラム、叩き落とした、しっかりと足を取ってがっつりと抑え込んだ八です。先ほどあれだけ打たれた男とは思えません。ちょっと頭を振りました。ジャンボ鶴田がトップロープに上がっています。さあ五輪合体、さあ相手の胃袋を蹴っています。しっかりと鶴田が今度は抑え込みました。さあこういう大型の猛烈な攻撃を受けた後、クロファットファーナスどういう風に逃れていくんでありましょうか。さあパイルドライバーだ、ツームストンで落とすのか、もう一回抱えてパワーボムに行くのか。うまいですね、鶴田っていうのは本当にミスがないですね。切り替えがうまいですね。うまいですね、この切り替えね。さあパワーボムに行かれないとすると、両方の太ももで、クロファットの耳をパシーンと叩きました。さあ余裕のジャンプ鶴田から八吉明、さあチンシンク、さあどうだ、八吉明の表情はどうだ。さあ今夜もこの勝ち点2点を取ってダブルアームスープレックス、一気にトップ12点に出られるかどうか。ダブルアームスープレックス、人間風車を完成させた八つ吉明。さあ髪の毛を掴んでると相手を抱き起こしたぞ、もう一回持ち上げてボディースラム、さあ落としたぞ、今度はまずおっとしっかりと足に手をやってがっちりと体の上に取ろうとしておりました八つ吉明であります。さあ五輪コンビこの辺りで急速に
攻めのパターンが多くなってまいりました。またまた合体殺法だ。さあ巨大な五輪コンビ、これでバンジーキュースか。大型ファイター五輪コンビしっかりと抑え込んだが、クロバット逃げた。クロバット頑張ってますね。頑張ってますね、ただ相当もうダメージ受けてますね。そうですね。さあ全勝街道へ、全勝街道へ。さあいいペースを取ってまいりました五輪コンビであります。今大会の10チームの中で、竹内さん、優勝経験のあるチームというのはこの鶴田と八つしかないんですよね。そうなんですよね、それだけにこのリーグ戦の後半戦はもういわゆる得点の重ね方といいますか、そういったものを十分にノウハウを知ってるわけですね。この辺りは十分読んでるでしょうね。ファーナスのラリアット助かりました。さあクロファット助かりました。パートナーに助けられました。さあ鶴田から余裕で八つ吉明にタッチであります。さあオリンピックコンビの合体殺法、次なるものは何でありましょうか。さあクロファットの動きが止まってます。さあ左の足を持った、2クラッシャー。今15分が経過。ここで足4の字に入るのか。うわっと、監獄ですね。監獄に入りました。15分経過したところで監獄。さあ正面からダグファーナスが飛んでまいります。しかし力のありますダグファーナス、思い切ったキック攻撃に出ました。さあクロファットを翻弄する八つ吉明、待っていてはダメだ。DDT です。クロファット、さあまた逆襲の手段は何か。クロファット大きく口で息をついてダグファーナスに渡す。さあダグファーナスのこの辺りは怪力殺法が見られそうだ。大きくロープに飛ばしたドラッキー、顔面強打、超メガドンキュー。そして蹴り上げるヤツヒルンダ。さあロープを背にした、またヤツ体勢を整えるか。さあボディースラム、ボディリフトからダウンだ。とうとうやりました。ラジオファーナスであります。ヤツ選手の体重は120キロ。これを思い切って持ち上げました。さあここからの連携だ。おっと、さあ唇を震わせます。頭を振ります。さあブルブルが出たぞ。ヤツ得意のブルブルが出たぞ。さあセカンドロープ、おー、頭撃いきました。これですヤツ自身がヘッドバットに自信を持ってきたというサイドからのヘッドバット攻撃出ました。八つ吉明、ダグファーナスも翻弄して、今度はクロファットにつなぎます。クロファットにつなぎますが、ちょっと体重の差がありすぎますが、さあ、スパースはこ、そ、お、合体！ファーナスのドロップキック合体！もう一回、おっと、鶴田を場外に落としたぞ。危ない！グリンコンビピンチ！さあ、一人になりました。分断作戦成功！ガンダム分断作戦成功！これが最大のチャンスですね、武井さんね。ここはチャンスですね。ここは、五輪から2点を取れる最大のチャンス。ダブルの攻撃でいきます。ヤスペンチ、鶴田間に合わない。やっと間に合いました。さあ、スルリとサスペンスの札幌大会、大きな山が訪れました。さあ、ダブルのタックル、鶴田を寄せつけません。ダブルのタックル。さあ勝負の的を絞ったのは八つ吉明であります。クロファットが鶴田を、鶴田の15本キック。さあ後ろに向いた、試合の権利のある八つ、バンドロップで手4つで抑えるか。まだ行かない、まだ行きません。試合の権利は、権利がクロファットです。クロファットですからね。ラグファーナスを場外に落として、さあここで鶴田、ラリアット、クロファットのラリアット、今度はいい角度で当たった。おー、クロファットもジャンボ鶴田を抱き上げた。もう一回ロープで飛ばす。さあ、素晴らしいスピンキック。そして右足のキック。さあロングキックが2つ当たっている。鶴田怒りの表情、右手を上げた。方向きますね。なんと完璧、100点満点のバックドロップ、岩石を成功させたし、さすがに王者、一気に差をつけました。怒らせると怖い。グリーンコンビ8点12点、全勝街道爆心。全勝街道爆心であります。さあ初の全勝優勝へ一歩を進めました。グリーンコンビ初の合わせですけれども、内容的にも十分に盛り上がりましたが、竹内さん、ファーナス、クロファットもよく頑張って18分飛んで4秒まで耐え抜きましたね。よく頑張りましたね。もう何回かやっぱり勝つチャンスがありましたからね。そうでしたね。さあヘッドギアをつけたままでまた控室の方に戻りますが、ジャンボ鶴田、八つ吉明組、これで勝ち点12点で一気に日本武道館、18分飛んで4秒、五輪コンビがカンナムエクスプレス、ファーナス、クロファットチームを打ち破った勝負でございました。